このオズモポケットにしてからフェイストラックがすごい。これすごい。皆さんこんにちは。チャプターズブックスター書店主の森本萌乃です。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今日チャンネル登録者が10万人いったらやろうと思ってた企画をちょっと前倒しでやろうかなと思って撮り始めました。でその理由がですね、なんとチャプターズとあと私ミッションロマンチックの代表としてテレビ東京のカンブリア宮殿で特集を組んでいただくことになったんですね。これを YouTube 出すときは多分もう出てると思うんですけど、テレビもなんでっていうねなんか本当に考えれば考えるほどなぜ私と思うんですけど、カンブリア宮殿が今放送20周年らしくて、でそこに合わせて成功者だけじゃなくて今もがき挑戦している若手起業家にも光を当てたいっていう趣旨の中でチャプターズとこの私を見つけてお声かけをいただいたそうです。でも嬉しいのと戸惑いとでね、なんかカンブリア宮殿って人生で出る予定なかった出る予定ある人いないですよね出る予定なかったし、いまだにねこのスタジオで村上龍さん私のこと見てるみたいな、小池栄子さん超可愛いなっていう、なんかあれがもうそのまま現実味なく今も残っていて、すごいいい思い出になりました。で私たちの今この楽しい本と書店員は、YouTube でね楽しい本の話をしていくよ、そして書店員の日常も見せていくよというチャンネルなんですけど、その10万人達成よりもきっとはるかに多くの人が見てすごいタイミングになると思ったので、ここで先にやろうと思った経緯でございます。はい。で今日やる企画が名刺代わりの小説10選 YouTube 編です。イエーイ。知ってます皆さん、名刺代わりの小説10選って。本好きの方は多分 SNS とかでちょっと見かけたことあるんじゃないかなと思うんですけど、自分の自己紹介の代わりにその名刺代わりの小説10選っていうハッシュタグで好きな小説をねダダダダダと書くのが流行ってるというか、そういう投稿の手法があるんですよね。で私もいつか自分の紹介をするときに、ただただ自己紹介してもつまんないから小説になぞらえてやってみたいなと思っていて、今日がそのタイミングかなと思ったのでちょっと撮り始めてみました。でどんな風に小説紹介しようかな、自己紹介と絡めてっていうのをちょっとチャット GPT に相談して項目10個作ってもらったので、ちょっとそれを最初にね読み上げていきたいと思います。まず読書にハマったきっかけになった作品は、起業や仕事のモチベーションをくれる一冊は、人生を支えてくれている一冊は、あなたと一番性格の近い主人公は、理想の親友にしたい登場人物が出てくる作品は、小説の登場人物で好きなタイプを表すと、恋愛観が一番近いと思う主人公や作品は、憧れる女性像が描かれた小説は、読んでいてこれは私の座右の銘と思う作品は、疲れた時に必ず読み返す癒しの小説は。ちょっとなんか恋愛が多めですかね。チャプターズ拾ってきたら、恋愛のサービスなんで恋バナ多めがいいと思ってくれたのかしら。はい、ということでちょっとチャット GPT 君の力も借りまして、今日は私の自己紹介交えながら名刺代わりの小説10選いってみたいと思います。はい、まず1個目、はい、読書にハマったきっかけとなった作品はということなんですが、これは、辻村美月さんのスローハイツの神様上下巻です。はい、私この作品大好きなんですけど、意外と辻村さんを YouTube であんまり紹介したことなかったなと思って、これはねハマったきっかけって言われた時にも一番ピンときましたね。なんか私はもともと本の虫、本が大好きな幼少期を過ごしたっていうよりはどっちかっていうと活発で、本は好きだったけどほどほどぐらい、全然読んできたタイプの方ではないんですよね。そんな私が本をよく読み始めたのが20代中頃からなので、今生活にいつも本があるという暮らしになってからは10年ぐらいしか経ってない、本読みとしては遅咲きなのかなと思います。でそんな私がその20代中頃の時に、本面白いじゃないかと思っていろいろ作品を手に取ってみる中で、ちょっと話題作いこうというので、辻村美月ってよく聞くしぐらいの気持ちで手に取ったこの作品が面白かったんですよね。なんかあらすじとか読むと、10代のシェアハウスの話だし、小説家としても割と青春小説の印象が強かったりしたので、自分と結構遠いからハマれないかなと思ったんですけど、
本当に素晴らしい読書時間をくださって、この表紙とかあらすじだけじゃ判断できないような素敵な作品がもしかしたら世界にはたくさんあるのかもっていう読書の楽しさを教えてくれて、でなおかつあらすじとか表紙だけで本を手に取らないのはもったいないっていうのを教えてくれた作品だったんですよね。辻村さん作品いっぱい好きなのあるんですけど、スローハイツの神様は下巻のためにある上巻みたいな、上巻で出てきたもの全て伏線として下巻に持ってくみたいな、すっごいワクワクドキドキハラハラ読めて、いろんな要素詰まってるんですよ。恋愛もだし、人生もだし、家族もだし、あとはもう友情も、ミステリーの要素もあったり、もうとにかく小説ってこんな面白いんだっていうのを教えてくれた作品。私が読書にハマるきっかけは辻村美月さんがくれました。はい、続いて起業や仕事のモチベーションをくれる一冊は、これはもう本当いろんなインタビューで答えてるんですけど、パウロ・コエリョのアルケミストっていう作品が私の人生にはすごく大きな影響を与えた一冊です。読書を通じて自分がいろんなことを考えたりとか、思考がまとまってったりとか、新しいものを知るみたいなことは日々あるんですけど、この一冊で人生が変わるって結構難しいと思うんですよ。それがバチッとハマったのがアルケミストでしたね。なんか私起業が28歳29歳手前だったんですよ。でその時期に何しようかなって考えて、いろいろこのチャプターズの構想はある中で、やっぱりちょっとためらう部分もあったんですよね。借金怖いなとか、人に使ってもらえるだろうかとか、恥かきたくないなとか。でもこのアルケミストに出てくる少年のサンチャゴくんがピラミッドを目指すっていう冒険譚なんですけど、そのピラミッドの冒険を始める時に、もう思いついちゃった夢はやらないとずっと自分の心に残っていくだけだ、だからもうやるか一生心の中にある気持ちを騙していくかしかないみたいな話があるんですよね。で確かにこれってやるかやらないかじゃなくて、もうやるかやらなかった自分に蓋を閉めていくかの二択で、これ苦しいなと思ったんですよ。なのでもうどうなるか分かんないけど、あの時やっとけばよかったっていう後悔を残すのってちょっと早すぎるんじゃないかと思って起業に踏み込めたっていうのがあります。なので本当に出会ってよかった作品、人生の大きなきっかけをくれた一冊がアルケミストでした。はい、そして続いて、なんかチャット GPT いい質問くれますよね人生を支えてくれている作品は、これは自分がこの作品がポンと出てくると思わなかったんですけど、金原ひとみさんのパリの砂漠東京の蜃気楼です。金原さんってね、小説家ですごい大成されてて有名ですけど、私彼女のエッセイがもうすごい来ちゃって、心に何度も読んでますね、出会ってからっていう作品です。金原さんってすごく人生に結構絶望してるというか、割と悲観的な多分価値観を持ってらっしゃるんですけど、書くことだけは唯一自分を癒す、そして書くことで人に伝わると信じることをやめられないっていう仕事への覚悟とか向き合いっていうのを随所に見せてくれる作品なんですよね。なので人生自体はなんでこんなつまらないんだろう、本当に絶望の日々だみたいなことを書きながら、やっぱ書くとか自分の仕事への責任感、そして捨てられない希望みたいなことがふっと出てくるっていう、このなんか暗闇の中に出てくる光がちっちゃいけどすっごい美しい光みたいなエッセイです。でこれを読んで、私結構多分性格は金原さんと違うタイプ、明るいしどちらかというと元気でお調子者なんですけど、人間って決して一つのジャンルにはくくれないというか、いろんな性質を持っていると思うんですよね。その自分の中にある孤独とか暗さとか絶望とかっていうところがなんかガチッとすごいハマった本で、そういう感情ってやっぱ会社やっていく中でも代表が結構会社の雰囲気決めたりサービスの雰囲気決めたりするので、楽しく明るく希望を持ってっていう、そっちばっかりを割とフォーカスしちゃうんですけど、こういった自分の中にあるネガティブだったり、ちょっと陰と陽だと陰の部分、影の部分も否定しないで抱きしめてくれたみたいな作品でした。でこの本に出会ってからなんかすごく本棚に心強い味方がいつもいるようで、すごく支えられてますね。自分の二面性に対して、その自分のどっちかというと暗いところに響いた本ということで大好きです。続いて、あなたと一番性格の近い主人公は、はい、これは即決でした。じゃじゃーん、こちらです。明日は金曜日、私が書いたお仕事小説です。でこれは私の体験談をもとに小説に昇華したのでフィクションなんですけど、やっぱり感情とか出来事の一つ一つは本当に私が経験したことだったりするんですよね。
でだからこそやっぱりこのすみれちゃん、加藤すみれちゃんという子が主人公なんですが、彼女は私であり私じゃないみたいな、結構私の元気明るいひたむきな応援したくなる主人公を作り出すためにいい要素を結構詰め込んだという意味ではすみれちゃんすごい共感するなと、私多分こんなにいい子じゃないというか、もっと自分って素敵じゃなかったり打算的だったりしたたかだなみたいなところもあったりして、そこはちょっと違ったりとかするんですけど、でも好きなことに無我夢中になって悩みながらも進んでいく姿っていうのは割と自分らしく描けているのかなと思います。なのでこれどこまでが本当どこまでが嘘ですかって聞かれるんですけど、全部嘘で全部本当みたいな感じでも主人公誰が性格近いですかって言われたらこのすみれちゃんが一番近いかなと思ってちょっと出してみました。はい、続いて理想の親友にしたい登場人物や作家さんは、これは私小説のキャラクターよりもエッセイを読んだ時に仲間が増えたとか友達が増えたような気持ちになることが多いです。例えば内田洋子さん、あと宮下夏さんとか、あと原田マハさん、西加奈子さんも好きだし、あと宮地直子さんとか、知性を感じる女性たちのエッセイを読むと年を取ることがすごく楽しみになるし、年を取ることを楽しむためには様々な豊かな言葉で自分の人生を面白おかしく話さないと楽しくないんじゃないかなってことも思わせてくれる。だから本読もうって思うし、好奇心は開いておきたいし、いろんな知らないことをきちんといっぱい入れて知性を蓄えていきたいなって思う瞬間がこういったエッセイに触れるとすごいあります。で特に内田洋子さんとかずっとイタリア住んでらっしゃったり、で原田マハさんはもういろんなとこ行き来されてて、そういうフットワークの軽さみたいなこともいいなって憧れるし、宮地さんとかってね、ご自身がお医者さんっていう肩書きもありながらこんな柔らかいエッセイ書かれて救いをね人にもたらすなとか、生きる希望をくれる。だから親友とかっていうとちょっとおこがましいですけど、自分はこうやって年を重ねたいな、楽しみだなって思わせてくれるって意味で、そういうエッセイによく触れるようにしてます。ロールモデル誰ですかとか聞かれたり、あと私の経歴とかがやっぱりちょっといろんなね会社とか雇用形態を経験しているのでアドバイスを求められたりとかってすることあるんですけど、結局本を読んだらいいと思いました最近、一周回って。私が言うと本屋さんだから当たり前に聞こえるんですけど、やっぱり本の中にたくさんの答えがある。で一冊だけじゃなくていっぱい読むと自分にとって大切な要素がちょっと似てたりする。逆に全然違う要素を一気に取ってくれたりするみたいなこともあって、私はやっぱり本を読む、そして本の中に憧れを見つけていく。それはフィクションでもいいし、私みたいなエッセイで女性作家さんの素敵な言葉を紡いでることに憧れるっていうのがいいと思うんですけど、本読むのいいと思いますね。はい。で小説の登場人物で好きなタイプを表すと、これは多分共感してくれる方いっぱいいると思うんですけど、千早茜さんの描く男性が大好きで超タイプです。透明な夜の香りに出てくる小川作さん、もう天才調合師ねとか、あと男友達で描かれる長谷尾とか、多分千早さんは男女の友情を信じてらっしゃる方なんじゃないかなと思います。で私もなので恋愛に発展する時もあれば発展しない時もあるんですけど、そこのバランスが男友達ってやっぱりちょっと好きなのかなみたいな、一歩行きそうな自分と、いやでもやっぱりこれ友達だなみたいな自分と、いろいろあって、そこの際を描く男友達女友達である時の男の子の優しさとかセクシーとかずるさとかがすっごい綺麗なんですよね。なので私は結構友達から始まる恋愛好きだなっていうことを考えると、千早さんの描く男たちはもう超いいですね。サクくんとかね、調合師で不器用で天才なんだけど、結構最後女の子を見逃さない、女の子を傷つけない感じとか、長谷尾とかはもう一緒に焼肉に行ける男友達がいるっていうことが人生の大きな価値だみたいなことを感じさせてくれたりもして、恋愛かどうかわかんないんですけど好きなタイプですね、千早さんの描く男が。はい。続いて恋愛続いてるな。恋愛観が一番近いと思う主人公や作品は、これ一番ちょっと悩んだんですけど、歌人の穂村弘さんのデニーズラブっていう歌があって、私はすごいこの歌を読んだ時に衝撃を受けたというか、涙が止まらなくて、とってもロマンチックな歌だなと思ってすごい好きです。恋愛観がだから近いかっていうよりも、理想が詰まってるって思いました。そのデニーズっていうね、めちゃくちゃ商業的な場所で
高校と照らす蛍光灯のね光の下で繰り返されるその愛っていう結構哲学的な話題に対する男女のやり取りの歌なんですけど、私相反するもの、アンビバレントなものが一つの作品とかものに入ってくる調和、不調和が生む調和みたいなことが大好きなので、このデニーズラブっていうタイトルもだし、デニーズで繰り広げられる愛の哲学っていうことにすごい気持ち持ってかれて、私の理想が詰まってました。これすごい短いので、もちろん短歌だからね、ぜひもしよかったら見てみてください。なんか恋をすると目がグッと開くんですっていうタイトルなんですけど、デニーズラブがとにかく好きです。はい。で、憧れる女性像が描かれた小説はなんかやっぱいろんな小説から憧れとかこうやっていきたいなみたいなことは影響を受けてるんですけど、慣れないっていう意味でやっぱり強いのが江国香織さんの描く危うげな線の細い女性たちで、これは慣れないし自分と遠いから憧れちゃう。なんか私儚さとかから一番遠い人間だと思うんですよ。なんか生命力めっちゃあるし、なんかずぶといし、なんか元気だし江国さんの世界観に多分私いないなって思うけど好きなんですよ。だから憧れって意味だと江国さんが描く女性たちが私憧れです。桃の木、ビワの木、レモンの木とかいろんな女の人が出てくるいろんな女性の視点から描かれる長編小説なんですけど、誰も自分に重ならないもんなと思いながらすごい好きで、その世界に入りたいなとか思っちゃう自分がいたりねします。はい、続いて読んでいてこれは私の座右の銘と思ったセリフがある作品は、これはちょっと作品が出てこなかったので私の座右の銘の話をしたいと思ったんですけど、私の座右の銘は審査員特別賞ですなんかこれ日経かなんかのインタビューでも答えて、結構なんかハテナって顔されたんですけど、なんかすごい大事にしてて、競争とかメインストリームの挑戦やらなきゃいけないとこはちゃんと勝負に出るけど、行き着く先がきちんと自分らしい出口であることっていうこのバランスを結構大切にしてます。でこれ母の教えでもあって、やりたいこととか好奇心はいっぱいあるんで、新しいことへの挑戦のハードルって私低いんですよね。それに対してはすごい母応援してくれてきたんですけど、ずっと。でもそれを諦めるのも早いんですよ。なんか辞める時のその自分の怠慢とかずるさみたいなことが見えた時、すごい厳しくて、母がやっぱりやるんだったらきちんと挑戦をすることで覚悟を持って勝負に出ることだけど、それ続けてダメだったら自分らしい出口に持っていくことみたいなことをなんか教育方針でもあったような気がして、私もすごい好きな言葉です。母からこの萌ちゃんの人生は審査員特別賞みたいな人生じゃないって言われた時に、あ、そうかもと思えて、そこから大事にしてます。自分のキャリア的にも新卒はね、電通っていうすごい大きな会社から始まって、でそこがすごい楽しかったし良かったけれど、最後なんか流れて今自分のね小さな本屋さんを経営してるみたいなことでいくと、なんか始める時もちゃんとこれやろうと、でやるんだったらいけるとこまで大きなものを目指していこうと思うけど、それだけじゃないよね答えはっていう、そこのバランス感はすごい大事にしていることかなと思います。で最後、疲れた時に必ず読み返す癒しの小説。はい、これ疲れてる時はもう絶対キッチン常夜灯です。私すごい大好きで、ベッドサイドに置いておくと本当に元気が出る。出会った時にすごいゆっくり楽しく読み進めたのを覚えてます。なので癒しが今欲しい人はキッチン常夜灯。あと最近出会った10選じゃなくなってきちゃった麦本散歩の好きなことっていう小説があるんですけど、これもかなり癒しだなと。で麦本散歩ちゃんが結構ドジで天然でちょっと幼いんですよ。もう社会人なのに。なんかそれに若干イラつきもあるんですけど、彼女の自分の機嫌の取り方、自分で自分を幸せにする力がものすごい強くて、私も散歩ちゃんみたいに機嫌よく生きられてるかっていうのはすごいいいバロメーターに今後なるなと思いました。で散歩ちゃんにイラッとしちゃったら多分自分に余裕がないことなので、そこのバロメーターとして結構よく読み返すんじゃないかなと思います。こんな感じかな。今日は名刺代わりのね小説10選だったんで、10選で足りなかったよねはいっていう感じで、改めてチャプターズ書店主、そして株式会社ミショロマンチックの代表をしてます森本萌乃と申します。御年35歳元気に楽しく生きておりますチャプターズをね、
知ってくださった方、オンラインでぜひお待ちしてますし、恋愛がいらないんだよなっていう方は、聖書マイスター養成講座っていうね、本の感想の言語化力が身につくオンライン講座もやってたりするんで、ちょっと見てみてほしいです。そしてここのカフェも10月から営業時間が変更になりまして、市ヶ谷で木曜日の11時半から5時、あとは金曜日は夜営業始めるんで11時半から5時と、あと夜の部6時から9時半までやってます。なので金曜日ね、お仕事帰りに本一冊持ってちょっとふーっと読書して一杯引っ掛けにみたいなことでも使ってもらえたら嬉しいです。っていう感じで、とにかくチャプターズ気になってくださった方、各種サービスありますので見てみてください。以上、名刺代わりの小説10選でした。それでは失礼します。